Hello 皆さんこんにちは。ヴィーガンエリーです。今日はヴィーガンとして社会を変えていくためにどんなことができるのかお話ししたいと思います。最近私もヴィーガンになりましたっていう嬉しいメッセージを YouTube や Instagram や Facebook でよくいただくことがあります。このようなメッセージをいただくことはとっても励みになるので本当にありがとうございます。日本でも確実にヴィーガンの数が増えてきていると思います。ヴィーガンになると皆さん必ずぶち当たる壁がありますよね。まず多分皆さんが経験するのが周りに理解をされないことですよね。バカにされたり笑われたり、時には嫌味を言われたりしますよね。それに加えてこれまでヴィーガンになるまでは自分も普通に受け入れてきたスーパーに並んだお肉とかレストランで隣の人がお肉を食べている風景とか、そんなものがヴィーガンになったことによってガラッと視点が変わって本当に辛くなってしまったりなど、精神的な面でもいろいろ辛いことがあると思います。それに加えメッセージを広げようとしてもなかなか変わらない社会に憤りや悲しさを感じてしまうこともあると思います。自分がこの事実を知ったからにはみんなに早くこの事実を広めたい、ヴィーガンのメッセージを広めたいって焦ってしまったりもしますよね。そこで今日はヴィーガンになったからにはこのメッセージを広げたいという思いがあると思いますので、ヴィーガンとしてできることについてお話しします。世界中でヴィーガンの活動家の方々が様々な活動を行っています。その中でどんな活動に自分が参加してみたいかとか、どんな活動があるのかまず知ってみたいとか、何かしたいけどまだ行動に移せていないという方、皆さんぜひ最後まで見てみてください。何か皆さんのアイデアにつながるといいなと思っています。そしてヴィーガニズムについてまだヴィーガンじゃないけど興味がある方、そしてエシカルなライフスタイルに興味がある方、ぜひチャンネル登録してみてください。まずヴィーガンとして実現したいのは動物の苦しみを減らすこと、そして人間が動物から搾取することのない世界を作るということですよね。今はそれに加えて気候変動を解決する緊急性もあり、動物性の食システムからプラントベースの植物性の食システムに移行していくことが大変重要になっています。なので今までにも増してヴィーガンとしての活動は緊急性があり、とっても大事なことだと思います。でも私一人がヴィーガンになっても何も変わらないんじゃないかなとか、私一人がメッセージを広げようとしてもあんまり変わらないんじゃないかなって悩んでいる方いらっしゃると思います。そこでどのようにしたら社会変動を起こしていけるのか、ヴィーガンとしてできることは何なのか、歴史的な例や日本で起きている例、それからセオリーを見ながらお話ししていきたいと思います。まずはここでガンディの有名な言葉をご紹介します。あなたの行動によってどのようないい結果が生まれるかが重要なのではなく、行動すること自体が重要なのです。正しいことをすることが重要なのです。あなたには実現するパワーがないかもしれない。あなたが生きている間に実現しないかもしれない。だからといって正しいことをするのをやめてはいけません。あなたのアクションによってどのような結果が生まれるかあなたにはわからないのだから。でも何もしなければ何の結果も生まれない。なのでヴィーガンとしても動物から搾取のない世界を実現するのは私が生きている間には無理かもしれないなとか、私一人が何かしても意味ないんじゃないかなって思ってしまうかもしれませんが、それに負けずに行動して活動していくことが大事ということが分かっていただけると思います。ヴィーガンとして生きるということは脱搾取、反種差別、そして脱動物利用主義を掲げて生きていることです。なので現在の社会の中では日々何かしらボイコットして生きていることになります。何をするかよりも何をしないかに焦点を当てた生き方です。でも動物の苦しみをより減らすには、より多くのヴィーガンの方が何をしないかよりも何ができるかを考え、自分に合った形の活動に何らかの形で参加することが重要だと思います。ガンディのもう一つ有名な言葉で Be the change you want to see in the world という言葉がありますよね。世界にこのような変化があったらいいなって思う変化を自分自身が体現しましょうということです。社会の変化をもたらすための行動、活動はまず大きく分けて2つに分かれると思います。
一つがこの言葉にあるように be the change、 もう一つが make the change。 この2つに大きく分かれると思います。 be the change というのは自分自身がその変化を体現するということで、 make the change はその変化をもたらす、その変化を作るということです。もう少し詳しく分別すると、この2つの中にももうあと3つに分けることができて、このグラフで分かるように、まずはパーソナルトランスフォーメーション、alternatives、他のオプション、オルタニティブなオプションを作ること。そしてこの大きな部分が、パワーのある、力のあるシステム、制度を変えることになります。パーソナルトランスフォーメーションとオルタニティブは be the change の方に当たると思います。そしてこのパワーのある大きなシステムとか制度を変えることは make the change の方に当たります。社会を変えていくにはこの3つすべてが揃わないといけません。では今アニマルライツのムーブメントではどのようなことが起きているのか、この3つを見ていきましょう。まずこのパーソナルトランスフォーメーションですが、アニマルライツの活動の中でこれに当たるのはキューブとかアウトリーチがあると思います。以前も動画で紹介したAnonymous for the Voiceless という活動があって、人が集まりやすい場所で屠殺場とか畜産の現実を動画で人に見せて通行人の方にアウトリーチをするという活動です。日本では Vegan Actions Japan の方々がこの活動を行ってくれています。このような活動はパーソナルトランスフォーメーションという言葉の通り、アウトリーチをしている相手個人個人に訴えかける活動です。なのでサイコロジー、心理学的な知識が役に立ちます。世界的に有名なドクター・メラニー・ジョイという方はヴィーガンの活動家の方々にどのようにしたらもっと効果的にヴィーガンではない方とコミュニケーションできるかというトレーニングを行ってくれています。SIVA というトレーニングがあるんですが、今度日本でも開かれますので、興味がある方はぜひ行ってみてください。他にもアースリング・エッドとかジェームズ・アスピーとか、このような方々はどのようにしたら個人個人にもっと効果的にヴィーガニズムについて話せるかを教えてくれます。そしてよくアウトリーチで使われる心理的な手段としてはソクラテス法というのが有名なのがあります。これは事実をたくさん教えてあげるのではなくて、質問の形を使いながら相手の方に自ら自分の結論にたどり着いてもらう方法です。そして2個目のオルタニティブですが、これはヴィーガンになるのが難しくない世の中にしていく活動です。例えば大豆ミートを販売したり、ヴィーガンレストランを経営したり、そんな活動が挙げられます。世界的にはプロベジなどがこのような活動を行っています。日本ではベジプロジェクトの方々がこのような活動を行ってくれています。例えばスーパーに置いてある商品にヴィーガンの認証マークをつけるという活動もこれにあたります。そして最後にこの大きなパワフルな制度やシステムを変えること、これは NGO などの団体が行っています。政府に法律を変えるように訴えかけるロビーイングや署名運動などもこれにあたります。日本ではアニマルライツセンターや The Humane League の方々がこれを行ってくれています。先ほどのサイコロジー、心理学的な知識が必要なこちらの活動と比べて、こちらの活動はソーシャルな社会的なセオリーの知識が必要になってきます。なので様々な活動が世界中で行われていますが、このように分けて考えてみると、自分がどのような活動に参加してみたいのかがちょっと見えてくるのではないでしょうか。ここにあたる活動はもう一つあって、これが社会正義運動です。例えば大衆運動とかプロテストとか市民的不服従 Civil Disobedience とか非暴力的直接行動などもこれに入ります。このような大衆運動は歴史的に見てみると、女性の権利を実現するための運動とか、黒人の市民権運動だとか、奴隷解放運動などが挙げられます。歴史的に見てこの3つ全てが揃わないと社会は変わりません。アニマルライツの今のムーブメントの中でも残念ながらインファイトといって内輪での喧嘩がとても多く起きています。
みんな実現したいものは一緒なのに、こっちのやり方の方が効率的だ、いや私のやり方の方が合っているというふうに内輪で喧嘩してしまうことが多発しています。なのでこの3つ全てがないと社会が変わらないということをしっかり覚えておくことはとっても大切なことだと思います。私の周りでもこのようなことはよく起きていて、お互いの活動方法に関してオンラインで誹謗中傷的なことをしたり、傷つけるようなことを言い合ったり、そんなことが本当に多く起きています。なので自分に合っている活動、自分がこれが一番効果的なんじゃないかなって思う活動をして、他の活動をしている方たちもリスペクトしていくことが、このアニマルライツのムーブメントにとってとっても重要なことです。どうでしょうか。このようにさまざまな活動を図に表してみてセオリーとして考えると、アニマルライツの活動が少し分かりやすくなるのではないでしょうか。動物にとってより良い社会にしていくために、皆さんはどのような活動に参加されていますか？もしくは参加したいと思っていますか？ぜひコメントで教えてください。これは私にとっても個人的にとても大切なトピックで、私自身もさまざまな活動方法を試しているところです。特にアジアではどのような活動方法が一番効果的なのか、文化的にヨーロッパやアメリカとは違うのか、今勉強しているところです。なので皆さんのご意見もぜひコメントでお聞かせください。次回の動画では最後にお話ししたマスアクション、大衆運動に絞ってもうちょっと詳しくお話ししたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございました。これからもヴィーガニズムやエシカルライフスタイルについて発信していきますので、興味がある方ぜひ登録してみてください。